私たちの行動は私たちの神を反映しています。主の御名において王として来られる方は幸いである。ルカ19章38節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。死の数日前、イエスはエルサレムに入り、多くの人々から歓迎を受けました。今日の朗読から、この出来事がイエスが神であることを示す手がかりが得られます。イエスが弟子たちに、自分が乗るロバに乗るように言われたとき、ロバの飼い主に、神が彼を必要としておられるというようにとだけ言われました。ルカ19節31節。また、群衆がイエスに賛美の声を上げたとき彼らは詩編118節を引用しました。26、主の御名において王として来る者は幸いである。ルカ19章38節。ああエルサレム、輝かしい都よ、見よ、あなたの王、あなたの神が来られる。私は、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンスハルト氏を、時代を超えた美しい家族、ケシア、バハテラカ氏に同行し、次の称賛を伝えるために招待します。おお、栄光の都エルサレム、私の心はそこに行きたいと思っています。おお、栄光の都エルサレム、私の心はそこに行きたいと思っています。もうすぐ私の主が来られますそこに連れて行って、もうすぐ私の主が来られますそこに連れて行って。はい、イエスは神です。フィリピ人への手紙2章9節。神の名はすべての名前に優先します。神は神が持つ称号であり、神の最高主権に含まれています。彼はあらゆる王の上に立つ王であり、正義の女王であり正義の裁判官です。神を信じる者は皆、神の王国の一員です。私たちは、王としてのイエスの権威の下に誠実に服従することによって、人生においてイエスを主として認めます。これは、私たちがイエスに従って生きることを意味します。もちろん、私たちは、イエスの追随者であると主張しながら、違法薬物を使用し、不道徳な生活を送っている人のような行動をすることはできません。誰かが彼を批判すると彼はただ心配しないでください。私はただイエスの悪い追随者ですとだけ答えます。それは大丈夫とは言えません。絶対に違います。イエスに従う人々の性格は彼らの行動から見ることができます。彼の人生の成果は彼が崇拝する人の身の中に反映されています。マタイ5章16節。私たちの思い、言葉、行いを通して神の御名を称えるようにしましょう。そうすれば、私たちは他の人たちと団結してイエスは主ですと叫ぶことができます。アーメン。今日のインスピレーション。もし私たちがイエスを救い主として崇拝するなら、主としてのキリストを無視しないようにしましょう。